はいどうも、井上陽介です。今日は年金定期便の見方について説明をしていきたいと思います。年金定期便というのはですね、自分の誕生月にハガキが送られてくると思うんですね。でこの年金定期便を見てもですね、よくわからないという質問をですね、相談者の方にたくさんいただくので、今日はそれの解説をしていきたいと思います。この年金定期便はですね、実は50歳を境に50歳以上の方と50歳未満の方っていうのは受け取る内容がちょっと違うんですね。要は書かれてる内容が違うんです。でそれ現物のちょっと見本を見ながら両方とも説明していきたいと思います。日本年金機構のサイトにですね、この年金定期便の見方とかっていうのも全部書いてくれていて、でここを見てもらったら50歳未満の方、50歳以上の方って書いてあるので内容が違うんですね。でじゃあまず50歳未満の方のやつを見ていくと、こういうふうに A、B とかって振ってくれて、実際一番下に書いてるので、なんとなく分かる方は分かるかなと思うんですけど、ただ専門用語とか多いから分からないと思うんで、僕の方で説明していくと、この内容ですね。で、この紹介番号とか特に気にすることはなくて、多くの人に関係するのは、ここで言うとこの C と D と E、E ですね。要はこれで、トータル何ヶ月ぐらい入ってたよっていうのが分かります。で、ここにも書いてある通りですね。原則として120月以上必要ですよって書いてある通り、120ヶ月加入しないと受給することができないっていう条件があるんですね。昔もっと厳しくて25年やったかな、25年超えないと受け取れなかったんですけど、今それが緩和されて10年っていうふうになったので、トータル10年分納めてないといけないよっていうことなので、ここはもう120じゃないと受け取れないっていうことなんですね。でここが加入してる期間ですね。で関係あるのはこの2番目のこれまでの加入実績に応じた年金額とこれまでの保険料納付額、これまでの保険料納付額は別に気にすることはないと思いますね。大切なのはここの加入実績に応じた年金額、50歳未満の方っていうのは送られてくる年金定期便に書いてるのは、今まで自分が払った分に応じてその金額だったら今の段階ではこれぐらい受け取れるよっていう払った分の受け取り額を見ることができるんですね。で上の1番国民年金っていうのは国民全員が加入しているもので、2番がサラリーマンの方とかですね、内訳分かれてるのは普通の一般っていうのは一般的な企業にお勤めの方ですね。2番目は公務員の方で、私立の学校の教職員の場合はちょっと変わるんですね。でこれの期間でここの金額ですよっていうふうに今までの払った分に応じた額っていうのを見ることができます。でそれに対して50歳以上の方っていうのはですね、どれぐらい受け取れるかっていう見込み額が書かれているんです。でこれも見ていくと、このページの50歳以上の方のやつ選んであげると同じように出てますね。でも中身見てもらったら分かるんですけど、ちょっと内訳が全然違うんですよね。で上は同じですね、どれだけ加入してるかっていう部分ですね。違うのはここですね、見込み額って書いてある通り1年間の受け取り見込み額が書かれている。つまり50歳の方であっても60歳まであなたがずっと今の状態のまま年金を払い続けた場合、だいたいこれぐらいは見込めますよっていう金額が書いてくれてるんですね。で年齢ごとに書いてあって、この F っていうところが国民全員が加入する国民年金の金額ですね、1年間の。でこの G って書いてるところ、内訳いろいろ書いてますが、1と2の合計のこの部分にですね、書いてる金額っていうのが自分が受け取れるって考えられる金額なんですね。だから50歳以上の方は結構役立ちますよね。ああ自分これぐらい受け取れるんやってのがわかるけれども、逆に言うと30代とかの方の場合だったら、これ見たところで将来トータル結局いくら受け取れるのっていうのがわからないんですね。でこれを調べる方法は2つあって、まず1つはこの日本年金機構がやっている年金ネットっていうのを登録するっていうのが1つなんです。でどういうことかっていうと、年金機構のこのページ、リンク貼っときます、詳細欄に、ここに年金ネットサービスをご利用くださいってあって、これクリックしてあげるとこの年金ネットのページに行くんですね。でここで登録してあげたら書いてますね、年金見込み額の試算とかができるよって書いてある通り、今30歳の方であっても見込み額っていうのをおおよそ計算することができたりするんですね。
で、これ登録するためには年金定期便の裏面にこういうふうにお客様のアクセスキーとかっていうのが載っていて、でこのアクセスキーとかを使ってこの年金ネット新規登録でアクセスキーをお持ちの方、お持ちでない方で、お持ちじゃない方は、まあ、もう一回申請しないといけなくて時間かかるんですけど、まあ、ある場合はここ行ってもらったら規約同意して、さっきも入れて、で、基礎年金番号とかっていうのが全部年金定期便に載ってるから、そのあたり全部入力していって、パスワードも設定して、で、やったら申し込みできます。で、これ僕申し込みしてるんですけど、なんかね、リアルなハガキやったかな、封筒かな、なんか届きます。で、それで全部手続き終わらしたら、2週間後くらいかな、にログインすることができて、で、そこから見たりすることができます。まあこれがまあ確実っちゃ確実ですね。ただまあちょっと手間がかかるっていうのがデメリットです。で、もう一個の方法は何かっていうとですね、概算金額で試算するっていうこともできます。まあ例えばこれは、こんな感じで、年金試算みたいな感じで検索すると、まあざっくり出てきます。で、これは年金機構の、先ほど年金ネットですね、の試算するやつで、まあそのサイト上ではこうやったら試算できるよって書いてあるけど、これはまあ登録しないと使えないんですね。で、その下の、まあ、三井のやつでもいいけれども、まあ、なんだろう、僕が使ったりしたのはこれですね。簡易年金とかってやつ。で、これで見てもらったら、こんな感じで、昭和何年生まれかみたいな感じでいいから、まあ、入れましょうか。まあ、こんな感じで生年月日入れて、で、サラリーマン、僕サラリーマンほぼやってないんですけど、払った期間ですね。だから、まあ、トータル何年っていうつもりやったら、まあ、38年で入れたりですね。で、その間の平均年収。で、わからない人は38歳時点のボーナスを含む金額。だから、まあ、総支給額が400万としましょうか。で、学生がまあ2年間っていうふうにやってもらって、計算としたら、こんな感じで、65歳から厚生年金が84万円、基礎年金が80万円。だから、トータル年収400万円、38歳時点の年収が400万円ぐらいの人は、年間164万円受け取れるよ。っていう感じで試算したりすることもできます。はい、という形でですね、まあ、年金定期便っていうのは50歳以上になると役立つんですけど、まあ、それ以下の方っていうのはあんまり役に立たなかったりするので、まあ、ちょっと自分の年金額知りたいなって思ったら年金ネット使おうか、今説明したみたいに、まあ、試算ソフトを使うかみたいな感じでやってみてください。はい、ということで今日はここまでとしたいと思います。ではぜひですね、面白かったらチャンネル登録お願いします。ありがとうございました。